豊島 T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで二刀流ということで二刀流よよろしくお願いします。ろしくお願いします。見てもらいましょう。相田聡両チームの選手はコートへお入りください。マッチカウント2対1。この試合を相田が勝利すればリベンツの勝利となります。ここで第4マッチのジャッジを行う審判をお知らせします。第4マッチ主審松浦はじめ、副審藤井敦夫が担当いたします。さあリベンツの勝利まであと1勝。皆さんこのまま全力応援で間に力を送ってください。岡山リベンツ、岡山リベンツ、手拍子でメガホンで一緒に行きましょう。岡山リベンツ、岡山リベンツ。
さあ皆さんの力を送りましょう。ゲームポイント、皆さんの力を送りましょう。間第1ゲームは11対9、岡山リメッツ相田聡が取りました。さあ皆さんの最高の手拍子、最高の声援、間の力になってます。このまま会場一体となって勝利をつかみ取りに行きましょう。相田聡、相田聡
さあ手拍子でメガホンで相田聡に力を送りましょう。ナイスプレー。
子、岡山リベッツ相田聡が取りました。これでゲームカウント2対0。次のゲームを取れば相田の勝利、そして岡山リベッツ本日の勝利が確定となります。さあリベッツの勝利まであと1ゲーム、最初に行きましょう。岡山リベッツ、岡山リベッツ。ここからです。皆さんの力、手拍子を間に送りましょう。
さあ苦しい時こそ皆さんの力を送りましょう。愛だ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 。ご覧の通り第3ゲームは11対4、静岡市の浜田和樹が取りました。ゲームカウントは2対1、岡山リベツの相田聡がリード。勝利まであと1ゲーム。ただ簡単にはいきません。皆さんの拍手、皆さんの声、この後も間に送って一緒に戦っていきましょう。相田聡、相田聡、相田聡、相田聡。
静岡 J の浜田克樹のタイムアウトです。さあ得点5-1、東海マリメッツ相田聡4点リード。皆さんの応援で手拍子でこの勢いのままいきましょう。岡山リーベツ、岡山リーベツ。ここで岡山リベッツ相田聡タイムアウトです。さあ皆さん手拍子で勝利まであと1ゲーム、間に力を送りましょう。
さあ皆さん、間に拍手で力を送りましょう。さあここから3点、一緒に行きましょう。間KO となりましたので一本勝負となります。相田聡のマッチポイント、そして浜田克樹のゲームポイントです。ただいまのゲームは11対10、静岡 J の浜田克樹が取りました。これでゲームカウントが2対2となりましたので、最終ゲーム6オールからのスタートです。最終ゲームは6オールからのスタート、10オールになった場合はデューサーに2点差がつくまで行います。両者ともにタイムアウトは使い切りました。あとは皆さんの声と手拍子で最後一緒に勝利をつかみ取りに行きましょう。岡山リーベ一緒に手拍子でみんなで行きましょう。岡山リーベ岡山リーベさあ皆さん、大きな拍手で間を送り出してください。
から。2人目の試合は3対2、静岡 J の浜田和樹選手が勝利しました。他にもリベッツ相田聡選手にも皆様大きな拍手をお送りください。それではマッチカウント2対2となったため、この後ビクトリーマッチを行います。ビクトリーマッチはこの後15時45分、ビクトリーマッチは今から3分後15時45分より行います。チームの命運をかけたワンゲームマッチ、この後15時45分よりスタートです。この後15時45分よりビクトリーマッチを行います。ビクトリーマッチはシングルスワンゲームマッチ、10対10のデュースとなった場合は2点差がつくまで行います。ビクトリーマッチの開始まで今しばらくお待ちください。